はいどうもこんにちは。今回はイオンオリジナルのトミカナンバー63日産ノートフランス警察仕様を購入してきましたので、こちらねご紹介していきたいと思います。それじゃあ中の方ね早速チェックしていきましょう。はい、出ました、日産ノートフランス警察仕様です。はい、なかなかこれねいい感じですね。うん、ぐるっとちょっと線軽く見ておきますとこんな感じです。なかなか良さそうですね。じゃあちょっと細かく見ていきますと、まずフロントですね、ライトねクリアパーツ入ってます。そしてグリルのとこねブラックですね。そしてちゃんとエンブレム入ってます、ね、この辺りはね白のままですね。この辺り造形はされてますけどね。はい、なかなかいい感じですね。カラーもねこのトリコロールカラーで、ね、横にはねポリースの文字ですね。パトロールカーということで、なかなかかっこいいぞこれは。はい、そして後ろにはね日産の文字が見えます。はい、なかなかこのテールレンズの部分も赤とねちょっとシルバーっぽいカラーでね塗り分けされててねいい感じです。はい、そしてボンネットポリスナショナルの文字が入ってますね。で内装はブラックで、ガラス面は若干スモークがかかってますね。そして青色のパトランプで、リアスポイラーの部分はちょっとね黒でね塗り分けされてます。はい、こういった感じですね。なかなかねノートにしてはいい感じです。はい、写真面こんな感じになってまして、ちゃんとねマフラーとねこんな感じで造形されてます。そしてこちらパッケージの方には特に書かれていないんですが、サスペンションのねギミックの方しっかりとついてます。はい、こちらね日産ノートフランス警察仕様ということなんですが、この日産ノートの方は、現行でねまだねラインナップされてますね。こちら103番ですね、トミカの103番の日産ノートスケール63分の1ということでね、こちらラインナップされてます。ちょっとね並べときましょうか。比べてみると、まあこんな感じですね。通常タイプはこのブルーのね、深いブルーのカラーリングとなってます。かなりね、色の違いがあるのでね、結構印象は違って見えますね。そして横ですね、サイド、こんな感じになってます。はい。そしてリアなんですけど、リアはこんな感じですね。で、通常モデルの方にはですね、ここにね、ノートって文字と、ここに E パワーの文字が印刷されてるんですけどね、イオンモデルの方にはここ何もね特にないです。はい、そしてね、はい、こんな感じ で、あとはねパトランプの違いですね。はい、ということで今回はイオンオリジナルのトミカナンバー63日産ノートフランス警察仕様をご紹介しましたが、いかがだったでしょうか。また今後もねいろんなトミカなどねご紹介していきますので、もしよかったらチャンネル登録グッド評価そしてコメントの方もお待ちしております。今回も最後までご視聴ありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。